どうも皆さんこんにちは、セーザーライダーのチャンネルへようこそ。今回はウォーヘッズのシリーズを紹介したいと思います。でこちらはキャンディーやグミのウォーヘッズではなく飲み物です。面白そうだし、こんなものが出るとは思っていませんでした。それはこちらです。ウォーヘッズサワーグリーンアップルソーダの紹介です。ウォーヘッズのソーダが出ましたね。サワーグリーンアップルソーダ、缶のデザインがめちゃくちゃユニーク。ここにウォーヘッズのキャラクターが載ってありますね。酸っぱそうな顔をしています。まあ、当たり前に1ドルショップで買ってきたので値段は1ドルです。日本円で140円ぐらいです。後ろの方にウォーヘッズのことが書いてありますね。美味しさがぎっしり詰まってあるソーダって書いてありますね。ちょっとだけ青リンゴの香りがします。色は緑です。透き通っていますね。それでは飲んでみたいと思います。いただきます。まあまあ美味しいですね。グリーンアップルの味がして、酸っぱい味もちゃんとあります。ですけどもうちょっと酸っぱさをね、上げた方がいいと思います。激酸っぱい味が欲しいですけど、シュワシュワ感もバッチリで、グリーンアップルの味がたまらない。飲むとスッキリするし爽やかですね。美味しかったですけど、点数は85点にしたいと思います。爽やかさもいいしスッキリするですけど、酸っぱさが足りなかった。文句はそこだけです。まあまあいい炭酸飲料だったし、一番好きだったのは青リンゴの味でした。こちらはおすすめします。もし見たら買ってみてください。 Warheads Sour Green Apple Soda の紹介でした。次回お楽しみに。それではじゃあね。